錬金術という学問があった。鉄を黄金に変える力、永遠の命を吹き込む力、無から有を作り出すための力。人が神を超えようとする術であるというものだ。それは味覚だけの判断に過ぎる。悪なき探求心と斬新な発想がそれらを具現化させているだけなのだ。我々は好奇心を持っていたからこそこうして進歩してきたのだから。